何を見ようが言おう。今何をやるの。今ちょっとトークです。トークはい。寝てるの。寝てないの。寝てるの。はい、トークライブです。トークライブです。はい、この日、この日か。はい、30日借りてちょっと。あ、そうなんだ。はい、お願いします。この間でも、はい、あれだよ、スパーリング行ってたろ。え、スパーリング、スパーリングやってたろ。あ、スパーリング、はい。あれ、首がさ、本当におかしくなっちゃった。はい、本当にあの家でさ、はい、こんなことばかりやってたろ。あ、そのままです。本当にあの、はい、あれからさ、なんか首の筋がよ、はい、2本ここ、ここさ、この耳のこの後ろからのこの線がさ、ピキッて言ってよ、はい、スパーリングの最中によ、はい、井岡がよ、加減なくパンチ打つんだよ、あれを、はい、2回ほどコキッて言ったで、やっただろ、はい、あれからよ、こう引っ張ったままなんて言ってよ、はい、で、整体に行ったんだけど、はい、骨が2本ずれたって。本当ですか。びっくりだよ、俺よ。本当ですか。で、言ったらよ、はい、55もなってんだからよ、はい、ダメだよって、はい、お茶さんがさ、冗談じゃないよってこう言うんだけど、うん、参っちゃったよ、参っちゃったよ、はい、参ったなぁと思ってさ、はい、一応保険聞いてよ、はい、100円でやってくれたんだよ。え、100円で100円、うん、その100円もさ、もういいって取らないんだよ、はい、うん、だから大丈夫かなと思っちゃってさ、はい、うん、だから2本なんかおかしいんだって。へぇ、ほんまですかそれ、うん、だから土地ってあんまりこうさ、無理するとよくみんな、あ、はい、うん、なんか出会い頭にさ、いいよかポンと当たっちゃってよ、はい、プチッチッてんだよこれ。へぇ、ここいや怖いな、今度よ。カズトと、カズトとやらなきゃいけないんだけどよ、はい、怖いよな、あれ。そうですね。陽一もさ、はい、言ったんだよ。陽一もお前、何なんだお前よって言って。で、この間電話かかってきて、はい、で喋ったんだけど、はい、陽一がさ、